どうも、ミトです。今日はじゃじゃん、これ大食い YouTuber のもぐもぐさくらさんの挑戦が勝ったおかげで安くて美味しい馬刺しが手に入りました。これを使って今日はユッケビビンバを作ります。では本日の手順どうぞ。本日のラインナップです。ゼンマイがなかったんで舞茸でやります。入んなくてもいいんだろうけど、きゅうりはユッケに混ぜたいなって。 Here we go。 ちょっと多めに作りましょう。人参の皮はよく洗えば私は剥く必要はないと思っております。4等分で、ほうれん草のお湯沸かし始めました。なるべく細い方が混ざりやすいので細かめにいきましょう。ではほうれん草根っこギリギリのとこで切って、ほうれん草って切って茹でても大丈夫です。栄養価はみじん切りにしない限りそんな変わらないそうです。なのでめんどくさいんでナムルにできるぐらい切っちゃいます。根っこの方からポイポイ。うちの娘ほうれん草の硬いのあんま好きじゃないんですよ。普通よりちょっと長めに茹でます。でもさすがに再沸騰する前ぐらいで揚げます。力の限りほうれん草を絞ります。力の限り絞ったんですが、お醤油を二回しぐらいします。でこれでなじませといて、もう一回絞ります。こうすると味も入ってくし水っぽいほうれん草にならないで済みます。できた順にここに入れてっちゃう。そしたらボールが1個ですよね。基本今の味付けで人参もほうれん草もそれでいいんですけど、せっかくなんでちょっとずつ味付け変えようと思います。人参をレンチンしましょう。とりあえず600ワットで1分いってきます。ピュッ。人参は生でもいけるんでね、かな。これでとりあえず1分いってかき混ぜてもう1分かな。ピュー。ここで半分やったぐらいでネジ入れます。じゃあもう1分いってきます。ピュー。こいつは水分が出てるんで、じゃあこれも高いうちに、ではゼンマイ代わりのごま油を小さじ1杯半油を回して、とりあえず大さじ1のお醤油と小さじ1のお砂糖、今ニンニク入れました。で今日は酒を回し入れます。馴染んだところに、とりあえずです、これ味がどの程度か、うん、うまそうな匂い。お醤油小さじ1追加します。で汁気が飛ぶまで炒めます。でごま、はい、よしでしょう。火入れるとごま油香り飛んじゃうんで、最後の香り付けにごま油小さじ半分を入れました。
では馬刺しユッケのタレ、あ、いいんじゃない。さあお肉一枚一枚ねラップしてあるんですよ。娘なんかちょびちょび解凍して勝手に食べてますね。一人200÷3ぐらいにします。細く切っていきます。じゃあここに様子を見ながら味を入れていきます。うん、役者は揃いました。じゃあ盛り付けていきましょう。馬刺しユッケビビンバ完成です。じゃあ食べていきましょう。いただきます。いただきます。自分のは卵割るの失敗してしまった。白身でスープ作りました。さあいきます。うまい。うまっ。これは完全食ですね。生肉が入ってると違いますね。人参を1分しかチンしなかったんだけど、それがなんか歯ごたえが私は好きで、ゼンマイじゃなくて舞茸も好き。最高。最後の一口。やっぱ甘。とある店でこの前牛肉ユッケは食べましたが、ユッケビビンパは本当に久しぶりに食べました。美味しかったです。簡単なのでぜひぜひ作ってみてください。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。